いるかいないかだけ言ってもらっていいですか？で、それで、自分にいるかいないかだけ言ってもらっていいですか？俺いないっすね。本当？本当にいない俺。ガチの方で言うと。ガチの方で言うと？いる。僕は名前あれてないですよ。敵です。